こんにちは、バンチャンネルです。本日はね、2014年7月27日金曜日14時31分、スイスはチューリッヒ空港近くのホテルでございます。チューリッヒ中央駅までトラムで行って家族で歩こうかなと思います。まあ、ご覧の通りね、本当にいい天気なんで、今シーズン初めてのチューリッヒ歩き、楽しいものになりそうです。じゃあ参りましょう。ぜひ最後までご覧ください。だから行けんかな。だから黄色のやつだったら行ってことやな、多分これな。だから歩行者のとこ赤なっとるけどな、ようわからん、なんか黄色は車止まれみたいなこと教えられたけど、そうでもない。あ、今青になったわ、あかんかったやんと当たったら、ちなみにこのフルグハーフェンっていうのが空港のことね、これほら笑かすね、これまさか、まさかここに羊おるとは思わんかったな、この大都会チューリヒに。チューリヒやで、これスイスの中心地やで。ここピッツグルッペってあのこっちの幼稚園なんですけど、ほら可愛い絵がいっぱい並んでるでしょ。ティガーとでプープー、面白い。どんな中なん？ティガー、あれうんこじゃない。あ、なんかバスもあるんやな。お、SBB はご覧ください、この階段を。さあ、チケットを買う。これがなかなか難易度が高い。こういうあのチケット売りの4フランかな。あ、今50セントあるでしょ。これで、これがねチケットでございます。ハーフ SB の。じゃあ今から、これでチューリヒ HB です。あるんちゃうか、ないか。これね、これオプフィコンって、あの僕らがいつもホテル泊まって裏の方 の、 あの散歩する街ですね。ここも泊まるんですね。てかこの電車であんな上行けんのかな、ちょっとわかんないですけど、なかなかあの快適な車両ですね、これ。そうです、あのめっちゃあの監視カメラがあるのが気になる。オプフィコンめっちゃ地下駅なんですね。あ、なんかめっちゃど田舎やと思ってましたけど。やっと娘が抱っこから私を解放してくれました。これプラドプラッツっていうところに来ましてね、だいぶホテルから30分ぐらい歩いたかな。あのマムートの店でちょっとした買い物をして、今まさらに、橋の方ね、あのチューリッヒ港から流れる川を渡る橋があるんですけど、まあ、そっちの方行ってますけど、この辺りね、なんか官庁街が多いか分からないですけど、あのこうやってスーツの人がねいっぱいいるんですよ。僕スイスでスーツの人見るのって本当ほぼ初めてぐらいなんですよね。場所にこんな花で立ってる巨大な像がいるというね、なんか不思議な感覚です。変やなあ。ここや、ここや。ああ、なるほどね。ということは、こう行って、どっちか、サボイホテルの右か左まっすぐ行ったら、こんだけ人いるとこなんて、ね、僕らウェンゲンとかラウターブルネンしか知らんから、インターライケンで踊れてましたからね。プラデプラッツ駅です。あとね、今日ね、めっちゃくちゃ暑いです。気温が多分30度は超えてないかな、けどそれぐらいありそうな感じで。光線がね、ダーッとこう当たってきますね。こんな感じでね、街中をトラムが走り回ってます。これスイス国旗ね、これいいですね、なんかね。さあ、教会やってきました。なかなかかっこいい塔の教会で、双子塔みたいになってるのかな、これ。向こうは川です、川というか湖ですね。じゃあ今からちょっとこの教会入りたいと思います。フローミュンスター、じゃあちょっと行ってみましょう。あ、ほか、あ、2度いるとこか。すみません、あの5フランだったんで入るのやめます。あと撮影がダメみたいなんで。なかなか芸術感のある噴水ですね。こういう水はいいですね。水のあるところにみんな集まって、あ、結婚式やってる。結婚式の撮影会、花嫁さんがいてありますね。さあ、これなんだろう、ハンス・ワールドマンっていうね人の
銅像がある。はい。今焼いてはるやん。え？あ、なるほどね。東京の泳ぎ、泳ぎ。あの辺りね。横に、あ、気持ちいい。水。水やん。わ、綺麗。向こう、あ、向こうに山が見えてる。なんか背の高い山が。絶対見えると思うやん。またいつもの我が山が。この人は何やこれ。うん、ああ、いやいいね。なんかあ、緑もあって、あ、鳩さんがいて、あそこの海水浴場、女性専用の海水浴場で結構トップレスの人いっぱいいたんですよね。あのレンズが単焦点なんで残念です。まあ冗談ですけどね。まあ女性の方一回行ってみてください。なかなか男性も目の保養になります。何食べてんの？あ、あのもう食べてんのかな？下に魚？ほらいるやん、いっぱい。これ魚食べんのかな？これあのグラティス書いてるわ。うん、20フランのねデポジットで乗れるらしいんですよね、この自転車。そうそう、これね。まあ自転車は大してええやつじゃないですけどね、これ。あ、これちゃんと借りようとしてる人がいますね。あんな感じで走んね。ほら、あれを僕も借りようと思ってました。はい、京橋でございます。京橋クククククククアイブルック、クアイ橋ってことか。クアイ橋。うわ、すげえ。いや、それ見たら分かるんですけど、喧嘩しとってん。すげえ、めっちゃ湖でかい。これがチューリッヒ湖か。これだから縦に長いよね、ここの湖は。確か水があると、うん、はい、イエーイ。 あのベロベロ、あれベロです。あれ、あのグラティスのフリーのベボ。あ、でこの先にあの秘密の花園があるんですよね。あ、女性たちが集まる。しかも結構若い女の子多かったですね、さっき見てたら。トラム長、4両連結。おお、なんかすごいとこ来たよ。 あこっち行く。お、なんかうまそうな、なんだこれ、あ、ハンバーガー屋さんですかね。ちょっとなんかイタリアンみたいな感じの、大阪の中之島みたいな感じ。おい、白鳥さん。あ、じゃあ近寄ってきたよ、この人。ごめん、俺何もないねん、悪いけど。けどめっちゃ近寄ってきた。さあ、川の反対側やってきました。目の前がバッサー教会。バッサー、水教会ですね。これはあれか、電動アシスト。じゃあ、CD、なんかほら、あれやん。はいはいはい。あ、これなんか変わった作り方してんな、この建物。これがゴシック様式。あ、そうなの？あの、壁を高くしているので、うん、こう、あの、壁を、うん、昔のロマネスクっていう時代が、うん、壁が分厚くて低かったんやけど、うん、それから流行りが変わって、うん、建築の流行りが変わって、壁を薄くして高くするんです。高くすると倒れそうになるから、これで支えてる、うん、あー、梁みたいなやつか、これ。出っ張ってるところをバットと言うんです。へー、らしいですよ、これ。そこに薄く壁をして、うん、窓を大きくとんねん。あー。ロマネスクは小さい、こんな明かり取りしかなかったけど、なるほど。大きくとって光を教会の中取り入れて、ステンドグラスをつけたりして、騒音性を出して、信者を増やすわけです。こんな、あの、やっぱバスター教会なんで。ね、イルカのジャズ。美味しいけどやっぱりベンゲの水が一番ですね。あ、ちょっと開けてみてくれ。閉まってた。あ、お前。残念、バッサーキルイ入れませんでした。グラティスベロがありますね。ロルト、ツーリロルト、うん、ちょっと狭い。おお。ネギシ、ネギシね、ネギシさん。お前や、ネギシな。ネギシさん。あ、美味しそうやないですか。あ、なんかちょっとこうカリフォルニアロールっぽいやつがあったりとか。
うわ、めっちゃ綺麗。めっちゃうまそう。めっちゃ綺麗。あ、こういうちょっと饅頭みたいなのもあるんですね。焼き餃子。あとなんか醤油もね。あ、山さんの醤油ですね。何本ぐらいする？まあでも8個で巻き寿司14個なんて書いてある。ランチ 19.5 ですよ、ね、安い安い、何よりこの外でなんか寿司食べるのってこう斬新じゃない、これね、チューリヒの青空の下でこれなかなかいいじゃないですか。ちゃんと、はいはい、割り箸もあります。水飲み場。あ、本当だ。ちゃんと水飲み場あるんやな、ライオンの口の。これいいね、これ。あ、もうそろそろね、スイスの建国記念日っていうこともあって、8月1日なんですけど、こういう白十字の国旗が飾ってるのかな。で、これがさ、看板みたいになってる。この看板に影があってきて、これなかなかこれおしゃれですよ。これミグルエクスプレスというところで、僕今シーズン初めてですね、アイス買ったん。あ、すげえ、スイカアイスやん。で、これ何、うまそうなもん。あ、こんなんあんねんな、スイスに。スイスにメロン、やっぱ便箋とかで安くなって、安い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 、絶対安い。で、なんとね、僕のねやつがね、これねめっちゃ安くて 1フランなんですよ、これ。これなんか3歳ぐらいの子供が食べるやつやけど、これトラケット形が微妙やね。え何を言うてますん。そんな別に僕が言うたんちゃいますかね、この形は。ピアスでも開けますか、これね。いただきます。これチョコかな、氷菓子みたいな感じやね。いただきます。これすごいっすよ、僕の買ったやつ。なんと棒の中がガムになってました。いやー、これ。さあ、今からケーブルカーに乗ります。いや、まあ、金額次第やけど、そう、どこにあるか。あれか、お、ものすごく勾配ですね、これも。運賃がね、いくらするとか全然知らないんで、まあ運賃次第で安かった乗ります。あと時刻表も分かんないんでね。あ、ここや、こんなんか。だからそっちから行かな、うん、裏からが行かなか。やっぱり学生の街にはスターバックスあるよ。ほんまや。じゃあ今からちょっと料金見て乗りましょうか。いくらするんだろう。わ、すげえ。あ、ここ知ってる。俺さ、チューリヒ大学かなんかの博物館行ったもん。ここ通った通った、セントラルって。あ、なんか懐かしいな。2年前かな、チューリヒ来たの。あ、けどこの存在気づかんかった。スタバとか。これね、ポリバーンっていうの。ポリバーン。あ、来た。あ、こんなんなってんじゃん。へえ。ちょ、待って、ええやん、これ。かっこいい。こんなん乗ってみる。じゃあ今からちょっとこれ乗ろうか。往復やな。そうやね、ワンウェイじゃなくて往復。いくら？ほら、こんなやつ、ホリーバーン。おー、かっこいい。いいやん、これ。